ぬしら、峠から出て何をしとるんじゃ。お帰りなさいませ、さくら様。おかげさまで、ここいらの野にはもう鬼はおらぬ様子。思い切って妹にも田を作ってみたのでござりまする。万が一のことが起きぬよう、足雲もあたりを見回ってくれております。ふむ、ならば案ずることもないか。おっさん、野良焦がしてんじゃねえ。バンカタまでさ終わらねえぞ。おお、すまぬすまぬ。さくな様、よろしければお手をお貸しいただけませぬか。何やら雨雲が近づいておりますゆえ、できれば今日のうちにすべての田植えを終えとうござりまして。え、またか。よいではございませぬか。これだけ田を広げられれば、秋にはさぞ多くの米が取れますぞ。あの厳しい冬を耐え、なるべく種もみに手をつけなんだ甲斐がございましたな。わしはすでに人働きしてきたというに。つれえのはおめばりじゃねえ。ういういうい、やめせ、かいまる。あっち行きさい。お主らは狩りには行かん。わしの苦労などわからんのじゃ。おだずなよ。誰がこれだけの田を起こしたんだっぺ。みんな生だらしてね。おめが見てねえだけだ。喧嘩やめましょう。田植えする、楽しくいいです。ヘッブレシア。このようなもの楽しいわけが。まんず口動かしてねえで手を動かせ。うーい、うーい。あ、この木かず。いくらなんでも神や年長者への敬意が足りぬではないか。えらいふりするなら敬いたくなるほど貸し入れみろ。しずね、またはたきつけっと。みんなやめて、やめなさい。寝つきの悪さよ、心ね弱さよ、泥に足沈め、腰を折ると。どうした、ついに頭に来たか。いや、今のは田植え歌だ。さよ、百姓仕事とは喜びにたどり着くまでが長く険しいものにござる。話し込むとついつい不平を口にし、気がめいってしまう。そこで先人たちは歌うことにしたのですな。歌えば辛さも紛れる。苗の放送さよ、我が身放送さよ。たまげたな。おいらとおっさんとは違う国の生まれだけども、こりゃ同じ歌だ。続きはこうだべ。月ばらで願う黄金ばら。おお、それそれ、いかがですか、さくな様も。こうなりゃやけじゃ。その歌すべてわしらに教えてみよう。では行きますぞ。上よ根付け、
根付きの悪さよ、心の弱さよ、泥に足沈め腰を折る、苗の細さよ、我が身細さよ、杉原で願う黄金バラ、植えよ根付け。茎の伸びるわよ、わびしくじだ、あぜにはもたれず火を受ける、いなば これでどうだべ。終わったっちゃ。あい、田植え、楽しい、できました。歌とは大したものなんじゃの。終わった終わった。さあ帰って飯にいたしましょう。まだ終わっとらんぞ。夕げの肉をさばかねばな。わしに田植えを手伝わせた以上、無論お主もやってくれるんじゃろうな。それは殺生にござりまする。これはこれは珍しく立場が逆になりましたな。面白いこともあるものじゃ。はい、なんとしたことか。なな、いいえ、いやいや、やる、うん、
何か作るですか？何か食べるますか？片付けのうござる。片付けない。片付けない。これは片付けのうござる。
なんか作るかや。任せろ。切り落とせ。と、もらった。
行け。どこを見ておる。そこそこと稲作散歩。食べるますか？
ちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさん。どうしたんじゃ。はい、よいか。ふい、そうじゃな。それでは